同僚に濡れ衣を着せられ左遷された俺。家に帰るとチャイムが鳴り、ドアを開けると、美女がいきなり抱きついてきて、俺の名前は堀内相馬。年齢は30歳。俺はもともと本社で優秀な社員として働いていたが、数年前に同僚の灰谷に濡れ衣を着せられ、本社近くの支社に左遷されていた。身に覚えのない経費が、俺の名前で何度も申請されており、悪質と判断されてしまった。それが灰谷の仕業だと分かったのは、左遷を言い渡されて荷物を片付けている時に、嫌な笑みを浮かべながら、耳元でこう囁いてきたからだ。災難だったな、堀内。本当はお前じゃないのにな。俺は耳を疑った。灰谷は俺の肩をポンポンと叩き、高笑いをして立ち去っていった。やりきれない感情が胸を押しつぶすようだった。俺は左遷された当初、同僚に裏切られた怒りより悲しみの方が勝り、灰谷の仕業だとは誰にも言えず、仕事にも身が入らなかった。しかし今では気持ちを切り替えて、支社でもそれなりに働いていた。ある日、俺が仕事を終えて家に帰り、疲れた体を癒すためにベランダでビールを飲んでいた。外からは子供たちの楽しそうな声や夏祭りの林の音が聞こえ、賑やかな雰囲気が広がっていた。すると突然、玄関のチャイムが鳴り響いたので、ドアの方に向かっていった。俺が玄関のドアを開けると、浴衣姿の美人が突然抱きついてきた。早く会いたかった。どちら様ですか？え？俺が戸惑いながらそう言うと、彼女は顔を上げて目を丸くしていた。すみません、間違えました。彼女は急いで頭を下げて、謝ってきた。ごめんなさい、私。大丈夫ですよ、頭を上げてください。俺がそう言うと、隣の部屋から若い男女が出てきた。それを見た彼女は、俺を押して部屋に入り、玄関の扉を閉めた。若い男女が玄関の前を立ち去った音が聞こえると、彼女はポロポロと泣き始めた。どうしたんですか？ごめんなさい、私。もしかして、隣の人と一緒に、夏祭りに行こうとしてたんですか？はい、驚かそうと思って内緒で来たんですけど、私の方が驚いちゃいましたね。やっぱりそうだったんですね。せっかく浴衣を着たんだし、嫌じゃなければ、食事でも行って気分転換しますか？それなら行きつけの店があるので、そこに行きましょう。お詫びにおごらせてください。本当ですか？ありがとうございます。俺と彼女は、店に向かって歩き出した。俺と彼女が店に入り、注文を終えると、店主が声をかけてきた。双葉ちゃん、彼氏かい？違うよ。変なこと言わないで。そうかい。お兄さん、双葉ちゃんは男運がないから、面倒見てやってね。店主はそう言って、料理を置いて立ち去った。もう、おせっかいなんだから。双葉は照れくさそうに、頬を膨らませていた。俺は少し笑いながら話し始めた。自己紹介まだでしたよね。僕は相馬です。会社員をしてます。私は双葉です。弁護士をしてます。それで、隣の人とはどういう？双葉は少し考えた後、恥ずかしそうに口を開いた。付き合ってましたけど、他にもいたようですね。前の彼氏も似たような感じで。双葉はポツポツと話し始め、俺はずっと彼女の話を聞いてあげた。一通り話を得た後、再度お礼を言われ、
ちりぢりに帰っていった。翌日、俺が出社すると、上司から弁護士を探していると相談を受けた。何かあった時に相談できる弁護士が欲しいとのことだった。俺は双葉のことが頭に浮かんだが、連絡先を聞いていなかったので、彼女の行きつけの店に仕事終わりに行ってみることにした。俺が店に入ると、双葉がちょうど席に座っていた。彼女の目が俺に向けられると、微笑みながら席を立ち、歩み寄ってきた。あら、また会えたんですね。どうかされました？はい、実は。俺は双葉に上司から相談を受けた件を話すと、一度俺の会社に来て詳しい話をすることになった。俺はお礼を言って双葉と連絡先を交換した。俺の会社に双葉が訪れた日、出世した灰谷が偶然本社から視察に来ていた。灰谷は俺の元へ歩み寄り、耳元で囁いてきた。お前、誰にも言ってないだろうな。何のことですか？俺がわざと大きな声で言うと、灰谷は不機嫌そうな表情を浮かべ、舌打ちをして立ち去った。そこに後ろから双葉がやってきて、声をかけてきた。堀内さん、何か力になれることはありますか？どうしてですか？ひどい顔してるから。この前の私みたいに。俺は双葉の言葉に驚き、目線を下に落とした。俺は灰谷に濡れ衣を着せられたことを双葉に話した。本当に？灰谷ってやつ、悪党だね。他にも被害に遭った人がいないかしら。思い当たる節はいくつか。じゃあ、一緒に灰谷の悪事を暴こう。手がかりがあるなら、証拠を集めよう。思っていた以上に灰谷の被害に遭っていた人は多く、すぐに告発文が集まった。詳しい調査が行われると灰谷は解雇となり、俺は本社への復帰が許された。喜びを分かち合うため、俺と双葉は行きつけの店でお祝いをした。店主が料理を運びながら俺たちに声をかけてきた。お二人さん、もう付き合っちゃいなよ。また余計なことを。双葉は恥ずかしそうに顔をあからめ、俺も戸惑いながらも微笑んだ。そして俺は勇気を出して言葉を口にした。ダメかな、俺とじゃ。いいよ。双葉は驚いた表情をして優しく首を横に振って答えた。二人は微笑み合った後、照れ隠しをするようにお酒を飲み干すのであった。いかがでしたでしょうか。最後までご視聴いただきありがとうございました。よろしければ高評価、チャンネル登録をよろしくお願いします。また見てくださいね。